洋保安庁の足摺り鉄道台の気象状況をお知らせします。時刻23時9分、足摺り鉄道台では風弱く気圧1011ヘクトパスカル終わり。こちらは足摺り繰り返します。時刻23時9分、足摺り鉄道台では風弱く気圧1011ヘクトパスカル終わり。こちらは足摺り。さようなら。